昨日のクイズの答え。もう今日は日本人がよく勘違いしてる3連発。まず、どこに電話かけてるのっていうふうに言いたいときに、どこだからホエアでしょって言って A を選んで、ネイティブは、はってなってるっていうやつです。こっちはフーがいいです。日本語ではどこにって言うけど、実際英語ではフーがいい。それから、まあ、昨日買った靴のね、サイズが合わないんだって言ってるんだけど、この合わないって言い方も、合うはスーツと、それからフィットがあるんだけど、どう違うかなんですね。これは、サイズはフィットの方ね。それから、それをどうしたいのって言いたいときに、do for that なのか、do with that なのか。まあ、これは全部になってますけどね。これも、ちゃんと分かってないとアメリカ人は、はあ、何言ってんのこの人ってなっちゃうんだよね。まあ、答えは do with them なんだけど、なんでそうなるかはちゃんと分かってないといけないから、日曜日にちゃんとやりましょう。さて、今日の問題。